静岡大学に在籍する先端研究者を紹介するこの番組。今回は学術院工学領域機械工学系列の浅間純一先生をご紹介します。研究分野は工学、機械工学、知能機械学、機械システム、工学、電気電子工学、電力工学、電力変換、電気機器としており、現在の研究テーマは磁気軸受け、ベアリングレスモータ、永久磁石モータです。磁気浮上式ベアリングレスモーターの研究について、静岡大学工学部機械工学科の浅間が紹介いたします。私の研究室は2009年に発足して、現在機械科の高電精密コースに属しています。2016年6月現在のメンバーは修士の学生が7名、このうちインドネシアからの留学生が2名います。と卒検生3名と私合計11名で構成されています。研究室のホームページはこちらの QR コードにありますので、ぜひ訪問してみてください。まずはじめに私が研究を行っているベアリングレスモーターについて紹介します。こちらのスライドには一般的なモーターの構造を示しています。モーターは鉄心とコイルからなる固定子と回転子、回転軸から構成されます。回転軸はこの真ん中の図に示すように軸受けと呼ばれる機械要素によって支持されています。この軸受けは内輪天導体外輪から構成され、回転軸をスムーズに回転させることができます。で、ベアリングレスモーターとはこのベアリングがないモーターのことなんですけど、どのようにして支えるかということですけど、その一つに磁気軸受けと呼ばれる機械要素があります。磁気軸受けの構造を左側の図に示します。こちらは磁気力によって回転子を非接触で支持する機械要素です。この図に示しますように、回転軸の平心方向、この画面でいうと右左上下方向に磁気力を発生させて力を出します。例えば回転軸が少し中心から左にずれたら右側に力を出す、下側にずれたら上側に出すといったようにコントロールしてこの回転軸を真ん中に位置決め制御します。こちらの右の図に示すのは磁気軸受けとモーターを使った構成の図を示しています。回転軸の両端に磁気軸受けを配置して非接触で支持、真ん中のモーターで回転させます。この磁気軸受けシステムの特徴としましては超高速回転が可能、摩耗粉が発生しないなどの特徴があります。超高速回転が可能なためターボ分子ポンプや遠心圧縮機に応用され、またゴミが発生しないためにクリーンな送液が可能な人工心臓等に応用されています。それではベアリングレスモーターとは何かを説明いたします。このベアリングレスモーターは磁気軸受け機能を磁気的に統合一体化したモーターです。左側にベアリングレスモーターの構造の例、右側にベアリングレスモーターの概略図を示します。固定子には例えば支持力発生用の巻線とトルク発生用の巻線2種類を施しています。これによって一つのユニットで支持力とトルクを発生させることができます。先ほどお見せした磁気軸受けとモーターの構造に比べて小型化と簡素化が可能です。またベアリングレスモーターは磁気軸受けとは学術的には区別されております。このベアリングレスモーターについて私の研究室では研究しています。それでは一つの研究例を示したいと思います。人工心臓は血液を送液するポンプでありますが、体内埋め込みのためにはなるべく薄い形の方が望ましいです。ベアリングレスモーターを適用することで非接触回転が可能なために高寿命また血液へのダメージが低いといったメリットがあります。左側の図には磁気軸受けとモーターを組み合わせた人工心臓、右側はベアリングレスモーターを適用した人工心臓の概略図を示します。
左側の図では、青色の回転子は外側の磁気軸受けによって非接触で浮上して真ん中のモーターで駆動します。一方ベアリングレスモーターでは一つの固定子で支持力とトルクが発生のために磁気浮上と回転を一つのユニットでできます。磁気軸受けのモーターでは血流路が複雑でかつ血液接触面積が大きいという問題がありますが、ベアリングレスモーターを適用することでシンプルな構造、流路が簡単になり血液接触面積もまた小さくなるといった特徴があります。こちらの図に静岡大学で提案しているベアリングレスモーターの構造を示します。詳細な構造は省きますが、説明は省きますが、こちらは薄型で C 型の鉄芯を用いた分割固定子を用いています。この固定子には2種類の巻き線、支持力発生用とトルク発生用の巻き線が施されていて、永久磁石、回転子には永久磁石がこの図のように施されています。簡単に磁気浮上の原理を示します。まずこの回転子が中心にいるとき、この画面でいうと上下方向の軸方向、また傾いた場合は磁石の力で自動的に元の中心の位置に戻ろうとします。一方、半径方向、こちらの図でいうと左右方向ですけど、これは、左に動いたら磁石の力でくっついてしまいますので、どうにか真ん中に制御する必要があります。緑色の矢印が磁石による時速、赤がコイルに電流を流した時に発生する時速の向きを示しています。回転子と固定子間の空隙部に注目すると、右側では時速密度が大きくなって左側では小さくなっています。これによって右側に支持力が発生します。この支持力をコントロールすることで磁気浮上、回転子の磁気浮上制御を行います。この動画は試作したベアリングレスモーターを示しています。回転子の直径はだいたい 45mm です。今磁気浮上しました。回転を始めて、こちらのモーターは回転数はだいたい 3000rpm ぐらい、3000回転、1分間に3000回転します。先ほどのベアリングレスモーターにハウジングをかぶせてポンプに適用した動画をこちらに示します。こちらは 3000rpm で駆動していて、回転子の制御している半径方向の振動はだいたい40マイクロメートルよりも小さいという結果が得られました。続きましてベアリングレスモーターの簡素化の研究について説明します。今ほど、説明したベアリングレスモーターですが、電流の供給にはインバーターと呼ばれる装置を使っています。3層インバーターとは一般的なモータードライブに使用されているものですが、このベアリングレスモーターではモーター用に1台、磁気浮上に1台、合計2台の3層インバーターを使っています。こちらですが、1台で磁気浮上と回転ができないかということを検討しています。具体的にはこの図に示しますように3層インバーター1台とモーター巻き線のみで磁気浮上と回転を同時に実現することを静岡大学では検討しています。右側に提案する構造を示します。このモーターでは画面でいうと上下方向 Z 方向のみの1自由度のみ制御します。インバーターが1台、巻き線が1種類、制御する方向が1自由度ということでシングルドライブベアリングレスモーターと呼んでいます。こちらは構造と電流の流し方を工夫することでこれを実現しています。簡単に構造と原理を示します。回転子にはモーター用の磁石と棒磁石が組み込まれており、固定子はコアレスコイルとリングの磁石から構成されています。例えば回転子が右側に動いたり
動きますと磁石の反発力で元の位置に戻ります。傾いても同様で、傾きに対しては反発トルクが発生して元の位置に戻ろうとします。しかし軸方向、この場合上下方向に動くと磁石の力でそのまま飛び出ていってしまいますので、この上下に発生する支持力をコントロールする必要があります。実際に電流の流し方を工夫して、この上下の方向の力とトルクをコントロールします。こちらに試作したベアリングレスモーターを示します。だいたい回転子の直径がモーターの直径が 50mm です。こちらに見えてます磁石が軸方向に着地された永久磁石と棒磁石、固定子にはコアレスコイルとリング磁石が組み込まれております。試作したベアリングレスモーターの回転試験の様子を示します。今磁気浮上して急加速して、だいたい回転数は1分間に5000回転 5000rpm で回転し、この時の制御している方向の振動は20マイクロメートルよりも小さいという結果が得られました。続きまして磁気軸受けモーターシステムの簡素化について説明します。こちらの図に示すのは、これまでの一自由度制御型磁気軸受けモーターシステムです。こちらの図の Z 方向のみ、制御1決め制御して、傾きや平心運動 X と Y と θX、θY は、こちらの磁石対によって自動的に制御されています。このシステムでは永久磁石モーターに3層インバーターが1台、スラスト磁気軸受けにインバーターがもう1台、合計2台のインバーターを使用していますが、静岡大学ではこちらのインバーターを使わないで同時にできないかということを検討しています。提案するモーター磁気軸受けの決線方法をこちらの図に示します。モーターの3層巻線の中性点と電源の中間点に磁気軸受けの巻線を決線します。これによって追加のパワースイッチング素子が不要でスラスト磁気軸受けの制御が可能になります。こちらに示すのは制御システムです。詳細な説明は省略しますが、右上の図にある通り3層インバーター1台で永久磁石モーターと1自由度の磁気浮上制御を実現しています。今回の実験装置ではスラスト磁気軸受けの代わりに1自由度の鉄球磁気浮上システムを採用しています。こちらが試作した実験システムです。左側が永久磁石モーターで、右側が鉄球磁気浮上です。これを3層インバーター1台で動作させます。今鉄球が磁気浮上しました。永久磁石モーターも回転している様子がわかります。これを3層インバーター1台で実現しました。最後にベアリングレスモーターへのこのゼロ層電流についての応用について説明します。先ほども申し上げましたが、X と Y の二自由度を制御するベアリングレスモーターではインバーターを2台使用しています。静岡大学では1台でこの二自由度の磁気浮上制御と回転を同時にできないかというのも検討しています。構成図は先ほどと似ていますが、違うこととしては3層決線で磁気浮上の制御、二自由度の1決め制御、こちらの、ゼロ層負荷で、モーターを制御します。こちらの図に提案している二自由度制御型のベアリングレスモーターを示します。固定子には3層の磁気浮上用の巻線と単層のモーター巻線を施してあります。6スロットで6極の永久磁石モーターです。先ほども申し上げましたが、軸方向に動くと自動的に元に戻り、また傾いても自動的に元に戻るような構造です。半径方向 XY の二自由度を能動的に一時決め制御します。
こちらの動画に試作したベアリングレスモーターの浮上の様子を示します。回転子の直径はだいたい 60mm の円盤型です。今、これは磁気浮上をしていません。これで磁気浮上をしました。磁気浮上している様子がわかります。これで急加速してだいたい回転数 4000rpm でまで回り、その時の半径方向の振動は65マイクロメートルよりも小さいという結果を得られました。以上で、研究の紹介を終わりたいと思います。まとめとしては、私の研究室では磁気時空系ベアリングレスモーターの研究を行っています。機械工学、電気電子工学、制御工学、精密工学、パワーエレクトロニクスなどに興味のある学生はぜひ一度足を運んでください。以上で終わります。